はい、じゃあ始まりましたハイチのダラダラジオ。今週のテーマはもうめちゃくちゃ個人的な話なんですけど、情熱大陸3時間前っていうテーマでね、これ一応日曜日の8時にね毎週投稿してるんです。で今日の、11月29日のね、11時から夜のから情熱大陸放送なんでちょうど3時間前なんですよ、まあ、投稿した瞬間が。なので、まあ、情熱大陸放送前の気持ち、まあ、撮ってるのは今日曜日に日付変わったかな、変わったね、0時半ぐらいに撮ってるんですけど、なんか素直な気持ち、まあ、情熱大陸の撮影がどんなんだったのかっていうところも踏まえてね、なんかそんなも話していけたらなっていう、だからめちゃくちゃ個人的な話なんで、まあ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 それでも付き合うよっていう方はねこのまま聞いてもらえたらと思うんですけど、でまずですね、まあ、なんかいろいろ話したいことがあるんですが、まず今ね現段階の気持ちとしては、もともとさ情熱大陸っていうのはずっと憧れていて、で俺 YouTube 始めてからなんか 5,6 年前ぐらいに言い始めた気がしてたんですけど、まあ情熱大陸の予告が流れて本当たくさんの方から連絡が来たのね、まあ、よくテレビ聞くやつよね、いろんな人から連絡来るみたいなまだ放送前だったんだけど、でもともと塾講師の時で一緒の教室でね働いてた方から連絡を本当いつぶりだろう、本当数年ぶりに多分いただいたと思うんだけど、俺その時に言ってたらしいよ、塾講師の時に俺塾講師でなんか情熱大陸出れるなんだろうね、まあでも多分好きでいつか出たいなみたいなこと言ってたんだと思うんだけど、そうだからもうかれこれ10年近く言ってたらしいだからまあそれだけ好きだったんだよね、まあ、好きって本人は好きだったじゃねえな、好きなんだけど情熱大陸が、だからすごく楽しみだし、もともとね自分はなんで情熱大陸に出たいってずっと言ってたかっていうと、こう今ありがたいことにさこう取材新聞に取材してもらったりとか、まあ、雑誌のね取材を受けたりとかっていうのあるんだけれど、自分取材してもらうのすごく好きなんです。でなんでかって自分の人生、まあ、自分の考え方とかもそうだし、自分の人生を他の人が、まあ、話を聞いたり映像を撮ったりしてくれた時に、そこまあ編集するわけじゃん、映像は編集するし、インタビューっていうのはもちろんその話をね聞いてくれた記者の方がこう書くわけだから、そのまま一字一句書き起こすわけじゃないから、インタビューっていうのはだから自分の話とか映像を聞いたりとかね、聞いたりとか見たりした時にどういうふうに自分を書いてくれるんだろう、表現してくれるんだろうっていう、だから他人にはどう映るんだろうっていうのがすごく興味があるの。おそらくもともと中学の時に、まあ、いじめをね受けてて、周りの目ばっかり気にして生きてきたから、自分はね周りからすると、どっちかというとマイナスの存在、まあ、陰口を叩かれてたからずっとさ、なんだけど、まあ、長く生きてきた中でさいろいろ変わってきたから、そこがだからそこにすごく興味がある。で情熱大陸っていうのは自分の中でも大好きな番組で、ものすごくなんていうのかな、いろんな面、一人の人にスポットライトを当てて、一つの面だけじゃなくていろんな面からその人のことをなんだろう撮って見せてくれる。ですごいその見た時、俺がね当時放送を見てた時に出てた人が本当に好きになる、その人のこと、俺が、あすごい素敵な30分間をこう提供してくれる番組だなって思ってたから、あそこで自分がもし何かを頑張ってあそこに配置を切り取ってもらったらどういう風に見せてくれるんだろうっていうのが見たくて、そうでずっと情熱大陸出たいって言い続けてたのね、でさもう現にこれを撮ってる時はあと何時間後、まあ、丸1日ぐらいだわちょうど、これアップしてるのはもう3時間前なわけで、楽しみだけになるかなと思ったんだけど実はそんなこともなくて、楽しみ7不安3ぐらいかな。で不安っていうの中にもちょっといくつかの不安があってさ、まずはどういう映像になってるんだろうっていう不安、まあ不安だな、まあなんだろう、でも信頼してるから、スタッフの方すごい密着してくれて、たくさん同じ時間共有してきたから
もうちょっと友達かみたいな、ね、ちょっと言葉失礼かもしれんけどってぐらいにいろいろ話をしてきたからさ、信頼はしてるんだけれども、でも実際ね編集したものを事前に見てるわけではないので、ちょっとの不安は残っている。もちろんでもう一個は大きな不安はそっちじゃなくて、もう一個の方で自分のその30分間ね作ってくれたものをみんながどう受け取るんだろうっていう方が不安、まあ、なんかみんなを信頼してないみたいに思われたらちょっとごめんなんだけど、そのなんていうのかな、自分のことを普段からすごい慕ってくれてる方っていうのは、まあ、好意的に受け取ってくれるとは思っている。でも実は一個ちょっと一抹な不安はある。それはちょっと後ほど話すんだけど、でも今回ね、予告が流れただけでも、あの時予告流れて、またあの YouTube のさ花井さんにこう紹介してもらった動画が結構ちょっとバズってたから、プチバズってたから、それもあったと思うんだけど、3日間で多分登録者1万人弱増えたんで、ね、ものすごいペースで増えたの予告だけで。そうで、もちろんそれは花井さんの影響があったから、本編ね、今から放送される本編でもしかしたら反響はねそこまで出ないかもしれない。でもやっぱりこう情熱大陸のスタッフの方にいろいろ話を聞いてると、やっぱある程度の結構な反響ありますと、どんな方でもっておっしゃってたから、反響があるっていうのはもちろん知ってもらえる方が増えるということだし、喜ばしいことではあるんだけれど、自分の活動って絶対プラスにも、なんだろう、捉えてもらえるものでもないから、ネガティブに捉われることももちろんあるからさ、捉えられることもね。だからなんか下手したらなんか言われるかなとかそう、まあ、言われるのはある程度慣れてるので大丈夫かなとは思っているんだけれど、なんかそういった不安はある。そうで、さっき言ったずっと慕ってくれてね、すごい、ね、応援してくれてた方に対して一抹の不安なのは、こうやっぱりここ数年かな、 1,2 年かな、言われることが増えたけれど、ハイチさんが遠い存在になっちゃいましたねっていうのはね、やっぱ結構言われることが多いの、これ多分俺だけじゃなくて、いろんな YouTuber さんとかが多分言われたことがあるんじゃないかなと思う。ある程度のね、こう見てくれる人が増えると、でこれはさ、言われた時にいろいろ感じることがあるんだけど、もちろんそうやって思わせてしまってごめんねとは思うし、だけど実は結構ショックで、ショック、でもショックがでかいかな。なんでかっていうと、俺の方はあんまりそれを感じてないというか、みんなと距離ができたなとは思ってないので、みんなはそう感じてしまう人はいると思うんだけれど、同じ距離感でいたいなって俺自身が思ってるところに、なんか、いや超被害妄想なこと言ってるかもしれないね、ごめん、ちょっとなんかすごい変なこと言ってるかもしれないけど、逆に距離を取られたんだなってちょっと思っちゃうところもあって寂しいなって、正直素直にそれは思う。特に結構熱心に応援してくれた方、俺がそんなにねめちゃくちゃ大人数把握してるわけではないけれど、ツイッターとかで絡んでくれてる方っていうのは結構アイコンと名前をセットで覚えてるから、そういった方に言われるとそっかって思うところはあるよね。でもそれを思ったからといってさ、じゃあなんだろうな、そういうふうに思わせないためにちょっと活動を自粛しますみたいなのは絶対違うじゃん。それは間違ってると思うし、だから俺はもちろんこれからもなんだろうな、行けるところまでは突き進んでいきたいし、自分で言ってる教育の3本目の柱、インド無料で勉強できるっていうコンテンツをもっともっと日本に広げるっていうのが自分のミッションだから、人生におけるミッションだから、それをやり遂げるためにはやっぱり前に進んでいたいのね。で前に進んで、今回の情熱大陸もそうだったけど、どんなに人にバカにされる夢だったとしても、笑われるね、え、そんな無理だよみたいな言われる 夢だったとしても、時間はかかるかもしれない、もうかかったけど、俺はかかったけど、追い求めてたら叶うことはあるんだよっていうのを、生き様というか自分の活動の姿で見せていきたいのね。でそれを見て、じゃあ私も頑張ってみようとか、俺も、もう一踏ん張りしてみようかなみたいなのを思ってもらいたいなってすごく思ってて、そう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 、
で俺は多分そのスタイルは変えられないから、これからもそうやってやっていくし、姿で見せるっていう、何かを喋る、喋れば喋るよ、動画撮るからね、喋るけれどもやっぱり生き様で見せたいなっていう。みんなとさ程よく年齢が離れてるじゃん、俺 20代じゃないから、みんなのお兄さんポジションではないからさ、どっちかというと多分お父さんお母さんの方が近いのよね、みんなからしたら。俺はでもなんか俺が若い時に、学生の時に思ってたのが、大人ってすごい世の中の愚痴を言う人が多いなって思ってたの。生きてるの楽しそうじゃないな、仕事してるの楽しそうじゃないなって思ってる人がすごく多くて、でもそれってなんか悲しくて、俺はだから大人になるのすごい嫌で。でもみんなにとって30代もう、まあ四捨五入したら40だから俺、そう、その年代の人がこうやって夢を追い求めて頑張って叶えて、でまだ先に前に進んでってっていう姿はやっぱり見せていきたい、これからも、うん、そう見せていく中で寂しいとかなんか虚しいって思わせてしまったら、うん、ごめんだけど、でも思って、なんだろう、覚えててほしいのは、もうそうやってね感じてる子がいたらね、もしこれ聞いてる方の中でいたら、覚えててほしいのは、俺はみじんも持ってねえよっていう、うん、登録者1万人とか3万人の頃と、みんなと、その頃はもうそんな少なかったけど、そうやって応援してくれる方はね少なかったけど、あの時とみんなとの距離感は俺は変わってなくて、そうね、だからツイッターのさ物理的なリプとかの数とかはやっぱり限られちゃうからね、リプが毎回返ってきたのに返ってこなくなったっていうのはそれはあるかもしれんけど、でも、うん、距離感は未だに感じてないよっていうのは伝えたかったなって思ってちょっと話取れちゃったけどね、まあ、情熱大陸放送前にそういうことを思ってるっていう話でした、はい、ここまでお付き合いいただきありがとうございました。はい、ということでね、情熱大陸見た方で、まあ、見た方でこの動画を見てる方なかなかいないと思うんですけど、毎週日曜日の20時にダラダラジオというね、こういうなんかラジオ形式で声だけの、動画を毎週投稿しております、まあ、よかったらね、本当こう好き勝手喋るっていう番組じゃねえな、好き勝手話すっていう動画のシリーズになるんですが、まあ、よかったらねこちらの方も気になるタイトルの時だけでも見てもらえたら嬉しいです。はい、ということでまた来週なお会いしましょう。ちなみに来週日曜の前か前日か12月5日になるかなに、TBS ラジオのトークアバウトっていう夜10時からやってる番組ですね、ラジオ番組にゲスト出演しますので、そちらもよかったらチェックしてみてください。ではまた来週お会いしましょう。それじゃまたね、バイ。